さんこんにちは、ピアニスト中星かなです。以前に動画で私の受験時代、おそらく人生で一番練習していた時代、練習時間の画像をお見せしたと思うんですけど、今回も貼っておきますね。で、受験の時って、まあ、私の場合はその時愛知芸大を受けた時はショパンのエチュード、オーパス10と25から1曲ずつ、それを当日抽選で選ばれていくと思うんですけど、その1曲ずつとバッハの平均律、そしてとベートーベンのソナタ全楽章っていう内容を仕上げていかないといけなかったんですけど、ずっと長い間その曲を練習していくので、曲としては全部を通すと結構長い時間になるんですけどな、毎日毎日それを練習してくるとまたこの曲っていう風になってきますよね。まあ、そういった中で受験期もそうですし、日頃の練習もそうなんですけど、練習の中にいかに楽しさを見出せるかってすごく大事だと思うんですよね。練習が苦痛だったらもちろん続かないと思うので、ここにこう楽しさを見出していく方法のコツっていうのを私なりのねお伝えしようと思います。もし参考になれば取り入れてみてください。で、この動画を出そうと思ったきっかけっていうのが、数ヶ月前に何かの本を読んでて、その習慣化をするっていう内容の本だったんですけど、まあ人間は楽しいことじゃないと続かないように脳ができているっていう話がその本の中にあって、で、練習の中にその今お伝えしたところの楽しさを生み出していくとか、ゲーミフィケーションの話も確か出てたと思うんですけど、ゲームは楽しくてこう熱中してずっとしてしまいますよね。なので自分が取り組もうとしていることもなるべくこうゲームのような感覚に近くなるように達成感を味わえたりとか、そういった工夫をすることで同じでも楽しくできますよっていうのを見た時に、あ、ピンと頭の中に、あ、私これしてたって思ったのがいくつかあったので、あ、これは動画にしてシェアしたらもしかしてね誰かの役に立つかなと思ったので、今日はそれを撮っていきたいと思います。まあ要するにね、今からお伝えすることって練習を楽しくするっていうことなので、究極のプラス思考で練習するみたいな感じだと思います。なんかね、そんな東大の受験生みたいな、こういうコツがあって自分もこういう風にしてできましたみたいな、そんなかっこいいことは全然言えなくて、あ、なんやそんなことかいって思われるようなことかもしれないんですけど、逆にあ、これやったら自分もできそうやなって思える内容だと思うので、よかったら最後までぜひ聞いてみてください。まず一つ目は、例えばメトロノームって一番私はゲーム感覚で練習できる方法だと思うんですよね。で、メトロノームで練習してる時の脳の感じって皆さんどんな感じですか？ワクワクしてる感じですか？それとも、あ、また間違えた、あ、もうなんでここ超えられへんねん、イライラみたいな感じですか？人によってなんかこういろいろ多分ね脳内の気持ちって全然違うと思うんですけど、私は本当にメトロノームをする時は自分との戦いっていう風に設定するんですよね。挑戦者私みたいで、一個ずつクリアしていって、で、負けたら、はい、負け、ゲームオーバー、みたいな感じで、ちょっとね、脳内をお見せすると恥ずかしいんですけど、でもそんな感じでね、すると、すごい楽しいのでおすすめです。で、それを感じてると、やっぱりできた時の達成感も結構大きくて、チャレンジしていくみたいな感覚で、一目盛りずつ上げてみる。はい、もうこれ余裕やわーと思ったら、次どうする？独り言で自分の中で言って。二つ目盛り上げる？一つだけにする？三つ上げちゃう？三つ上のレベルにチャレンジしちゃう？みたいな感じで今の自分と戦ってクリアするか、ゲームするか、はい、レベル下がりましたみたいな感じでまた一つ下げてみたいな感じでしてますね。で、今のレベル、ただ純粋にとテンポが一定なんで、今その弾ける速さ、自分のレベルっていうのが分かりやすいんで、メトロノームって。なんで、このレベルを絶対乗り越えたいみたいな気持ちで一番楽しめる最強ツールだと思うので、そんな風にメトロノーム使うときは自分との戦いのような気持ちでしてみると楽しくなるかもしれません。そしてもう一つは、数曲同じ曲を長期間かけて練習している時って、それこそ私の受験の時がそうだったんですけど、そういう時はちょっとゲーム感覚とか新鮮さを取り入れるために、私はくじ引きを作ってました。紙に書いて、全部の曲、その他は楽章ごとに書いてましたね。1楽章、2楽章、3楽章、4楽章、平均律、ショパンのエチュード17に25の何っていうのをシャッフルしてパッて弾いて、はい、じゃあこれからみたいな感じで、なんかこう練習の順番もどれから来るかわからないっていうのに、計画を立ててしてる場合は難しいかもしれないんですけど、もうある程度仕上がってきて、もうどうしよう、もう煮詰まってきたっていう時なんかに新鮮さを取り入れる意味では、そういった遊び心も入れてみると楽しいかもしれないです。次は何の曲かなみたいな感じになるんで。あとはやっぱり達成感っていうのがすごく大事だと思うので、ゲームも同じなんですけど、何かの敵を倒すとか、ここの難関を乗り越えてこのステージクリアみたいなのがあるから、
こう頑張りますよね。私全然ゲームはしないんですけど、っていうのがすごく大事なので、どこがゴールなのかをやっぱり具体的に決めるとか、そこにたどり着いていくまでを可視化する、目に見えるようにするってすごい大事だと思うんですよね。私学生時代から絶対練習時間っていうのは書いてて、何にどのくらい時間をかけて書いたとか、あとは、まあ、色を塗りつぶしていくっていうアプリなんかでも最近ありますよね、習慣化の。そういうのはすごく効果的だと思いますし、毎日のまず練習で、今日できてないことがこれで、今日はこれをステージクリアの目標にしようっていうのを明確にして練習するっていうのは大事だと思いますね。なんとなく練習して、なんとなく上手くなったところまで OK っていうよりかは、やっぱり時間もやっぱり決めて、この曲は今日はここの何時何分まで練習して集中するって決めて、それも自分との戦いと思ってもいいですよね。自分との戦いやで、今日はこのソナタのこの16番もめちゃこけてるところを、この数小節をバッチリ弾けるように、あと音の長さ揃えて聴きながら弾けるように、今できてない自分からできてる自分をイメージするっていうのもすごくプラスのイメージが湧いていいですね。でそれを達成するっていうことがもう何にも喜び変えられない楽しさだと思うんですよね。これはもうダラダラ遊んでるとかそんなことでは味わえない楽しさで、それが分かるともうね、最高に音楽、最高にピアノって楽しくなると思います。その達成感を何回も何回も味わえるんで、味わうためにはその目標が具体的でないと達成ってできないですよね、当然。なんで今日の目標、一瞬間後の目標で、この曲をいつまでに仕上げたい、だからその終わりを決めてしまうっていうのはいつも大事ですよね。それまでにできるかどうか、さあ自分はできるんでしょうか、挑戦者赤星かなみたいなつもりで目標を決めて達成していく。でそこに、あ、できてなかったのができるようになったっていうのを何度も何度もぜひ味わって、練習が楽しくなるように毎日の練習一緒に頑張っていきましょう。もし取り入れられそうなものがあれば、日頃の練習の中でぜひ有効に使ってみてください。では最後までご視聴いただきありがとうございました。さようなら。